です。はい、皆さんこんにちは、白黒チャンネル中二とグッドゲームガールズチャンネルの味噌汁です。ということで本日もですね、ファイナルファンタジーブレイブエクスビアス公式チャンネルやっていきたいと思います。イエーイ、よろしくお願いします。はい、今日はですね、何をやってかと言いますと、11月中旬に FFB オリジナルのユニットが追加されております。来ましたね。来ましたね。こちらのユニットなんですけれども、合わせてストーリーイベントも来ておりまして、実はですね、グローバル版で先に、リリースされていたユニットなんですよ。おー、はい、逆輸入ですね。逆輸入で、今回のストーリーもちょっと、グローバル版ならではのスタイリッシュな感じになっているそうなので、ぜひ皆さんもね、プレイいただきたいところなんですけれども、今回はですね、そちらのユニット2体をですね、みそちゃんから、紹介してもらいたいと思います。それではいきましょう。見てみそし。はい、それではですね、今回追加されたゴーダナのキャラはモルガナさんとエレナさんの2体です。はい、はい、まずはモルガナさんから紹介していきましょう。はい、彼女はですね、どんなユニットかと言いますと、召喚で戦う、召喚魔法アタッカーっていうんですかね、召喚ゲージ消費系の攻撃を持っているみたいな。そうなんですよ、魔力依存で、威力が上がっていく召喚魔法を使う女の子でございます。はい、チェイングループはニュークエイクと同じなので、おー、ニュークエイク、はい、チェインさせるのがいいんじゃないかなと思います。はい、で、得意属性は氷、光闇になっております。中でも光と闇は特に得意なんじゃないかなと思います。はい、では順番に紹介していきましょう。まずはですね、トラストアビリティ、トリプル漆黒魔法ということで、こいつがトラストアビリティ、はい、そうなんですよ、絶対つけたいところですね。そうなんです。はい、そしてまずはスペシャルアビリティから紹介します。エレメントイナベートですね。はい、5ターンに1回使用可能で、開幕使用可能で、3ターンの間敵全体の氷光闇属性耐性を 120% ダウンさせ、以下のアビリティの威力が上がるということで、クリスタルスパイク、ホーリーレディエンス、シャドウウェイル、この3つのアビリティが上がります。それが何かっていうと、この3つですね。今私が光らせています。あー、さっき言ってた、はい、はい、ニュークウェイクの召喚ゲージを消費して属性でアタックしていくものでございます。はい、なのでですね、攻撃し始めるときはこのエレメントイナベートを使って、下げてあげるといいんじゃないかなと思います。うんうん、で主要なアビリティを上げてあげるですね。はい、続きましてアルカナトレードです。5ターンに1回使用可能で、開幕使用可能です。召喚ゲージを8増加し、3ターンの間自分の魔力を 250% アップしてくれるので、これがバフ。そして召喚ゲージは基本10でマックスになるので、8でほとんどマックスに近い数字になりますね。はい、そしてもう一つ、スペシャルアビリティ、アンステイブルエナジーですね。はい、こちらが4ターンに1回使用可能で、開幕使用不可能でございます。はい、これが召喚ゲージを3消費し、敵全体に威力3800のダメージを与えるという、かなり強いニュークエイクの無属性の攻撃でございます。これ召喚ゲージを消費しているので、召喚ダメージ判定なので、キラーも乗らないし属性も乗らないので、そこだけ注意が必要です。ほうほう、その代わり他のものよりも計算がちょっと高めに設定されております。で主要な攻撃なんですけれども、何で攻撃するかと言いますと、先ほど紹介したクリスタルスパイク、ホーリーレディエンス、シャドウウェルというのがありまして、これが召喚ゲージを1消費し、敵1体に威力800の氷属性ダメージを与え、3ターンの間以下のアビリティの威力が上がるということで、クリスタルスパイク、さらに威力が上がってくれます。でここにもう1個書いてあるグレーシャルニードルっていうのが、この氷属性を下げるものでございます。なるほど。はい、なので、対になってます、この3個が。要は光の召喚ゲージのやつは次の時もホーリーレディエンスが上がって、かつ光を下げるアビリティも威力が上がるということで対になっております。はい、あとは威力的にはエレメントイナベートを使って、このクリスタルスパイク、はい、ホーリーレディエンス、シャドウウィルで基本的には攻撃していくみたいなんですかね。はい、そうです、それで合ってると思います。で他にもですね、このルミナスブラストというものがございます。これがね、召喚ゲージを2消費して、敵全体に威力1600の光属性ダメージを与え、3ターンの間以下のアビリティの威力が上がるということで、同じルミナスブラストが使えるので、先ほどのものよりも威力が高く、ちょっと見比べますと敵全体になっている。あ、なるほどね。はい、でニュークエイクなので、はい、全体でもっと高い威力を出したいよっていう方はこのルミナスブラストを使うのがいいと思います。ただ召喚ゲージが1か2がっていう違いがあるので、
ぜひ、ね、その辺も考えてやるといいんじゃないかなと思います。トリプル使ったら6消費しちゃいます、ね、そうなんですよ。でそれが、一応この闇と光が強いものが1個ずつあります。あ、だからさっき3属性使えるけど光と闇が特にいいんじゃないかっていうところですね。はい、でかつ彼女はですね二刀流装備できるのでより魔力を上げられるんじゃないかなと思います、はい、それに対応したアビリティもパッシブでたくさん持っております。ぜひぜひ持ってあげてください。召喚ゲージなんですけれども、先ほどスペシャルアビリティで上げられるという話だったんですけれども、リミットバートでも上げることができます。敵全体に約3500のダメージを与え召喚ゲージを8増加するので、結構ね、殴りながらも落とせますし、自分でも上げることができるので、うん、召喚ゲージに関して言えばそこまで困らないんじゃないかなと思います、はい、ではトラストマスターの紹介です。女王のシグネット、魔力を 20% アップし召喚魔法発動時に現時のステータスを 20% アップし、ロット装備すると魔力が 30% アップする、はい、この召喚魔法発動時にっていうところがそのまま威力につながっていくので、うんうん、これを上げるのもダメージを重ねていくのに必要なんじゃないかなと思います。あ、なるほどね、そういうことですか。そうそうそう、そう、キラーが乗らない代わりにこれが乗ってきます。なるほど、はい、そしてスーパートラストマスターはニルバーナロットですね、魔力が176、そして精神が40上がるロットでございます、うん、女王の独善が上がることができまして、先ほども言っていたように二刀流した時に、はい、2つ持たせた時にブグの魔力 25% アップするというものを覚えておりますので、はい、ぜひ合わせて使うといいんじゃないかなと思います。はい、ではドット見ていきます。わーすごい、パラデーリアにある大人気ノベルの悪役っていうね、さっきありましたね。これがなんかストーリーイベントにかなり 主軸のストーリーになってるみたいですけど ね、はい、ちゃんと二刀流ですね。もう本当だね、うん、でもちょっとファンタジーな感じの二刀流だ ねやっぱロット2個持ったらちょっと動きにくそうだもんね。確かに、はい、かなりセクシーですね、よく見たら。そうですね。おお、これは悪そうですね。でもなんか半分天使みたいな、もうなんか確かにいろいろあったんだろうね、うんうん、光とここまでに行くまでにね。そうだよ、光 と闇と使えるし、ね、おー、女王だね。おー、すごいですね。また新たな椅子シリーズが椅子シリーズ出ましたね、まあ、常に出てないですかね、はい、はい、ということでございます。さあ続きましてエレナさん紹介していきましょう。エレナさんは物理アタッカーではなく、なんと久々の仏魔アタッカー来ましたね、はい、攻撃が、物理と魔法のステータスに依存して威力が変わるという仏魔アタッカーでございます。久しぶりじゃないですか。そうなんですよ、めちゃめちゃ久しぶりです、はい、で、チェイングループはアースレイブでございます。アースレイブ得意な属性は水と光となっております、はい、でこの子の特徴なんですけれども、仏魔アタッカーって結構初心者の方には盛りにくいイメージが、うん、ありますね、結構あると思うんですけれども、はい、なんとエレナちゃんは簡単にステータスが上げることができるぐらいパッシブで、もう物理も魔法も上がる、そう上がる、なんなら精神とかも、ね、結構上がってくれますので、神だやられたみたいなのがなくなります。へー、はい、じゃあ耐久力もちょっとあるような。そうなんです、そうですね、今これしか装備してないのに、はい、そう結構ステータス全体的に高めな感じしますね。はい、なのでね、はい、ここからつけていくともっと上がります、うん、で彼女の立ち回りなんですけれども、結構ねややこしくなっているんで、なるほど、簡単に説明すると、うん、水の道と水の道、光の道があります。なるほど、この2ウェイに分かれて戦い方が全く異なるようなユニットになっております。じゃあ最初にどっちで攻撃するかみたいな、はい、イメージを持ってアビティをもう使っていくみたいな、はい、そうなんです。基本的に常に対になっているんですよ、はい、水のウェイと光のウェイで、うん、もう本当に何ですか、まあ、使うものは対だけど、まあ、その流れは一緒みたいな。そうなんですよ、はいはい、なので、ね、その流れをちょっと順に、ね、追っていきたいと思います、はい、まず主要なアビリティがここを見る限り出ておりません。というのも出ていないのか。そう、出ていないんです、うん、主要なアビリティを使うためにはまず構えなければいけません。構えが必要。彼女の戦いは構えから始まります、はい、ここから道が分かれていきます、うん、まずは極光の構えですね、はい、これが光の道になります。でこのアビリティを使うことによって主要なアビリティですね、勇気の極光と間髪の極光が出てきます、はい、出てくると扱えるようになるんですね、はい、そうなんですよ。これが光の道です、うん、でちなみに威力はクリスタルの光人、暁の刃、天の刃、オーロラテンペストが上がることができますが、これはそこまで、この子のダメージには関わってこないかなと思います、はい、でもう一つが、彩花の構えですね、うん、これが水のウェイです。水のウェイ、10ターンの間自分のダメージを 30% 軽減し、戦闘不能になるまで以下のアビリティの攻撃力が上がる。さらに、5壁の彩花、8
多少の採火が使用可能になるというものでございます、そもそもでもこの最初の時点でその軽減させるかあの攻撃力が上がるかっていうところもちょっと分かれちゃうみたいな、ね、そうなんですよ。ただスペシャルアビリティでそこ補えるのでそこまで気にしなくてもいいかなというところです、はい、ただここ注意なんですけれどもこの米印要約すると採火の構えをしている間は極光の構えが使えないよっていう、あーなるほど、ね、要はこの発動する勇気の、なんちゃらと間髪なんちゃらっていうのが使用不可能になっちゃうんですよ。なるほど、光の時はもう光しか使えなくて水バージョンだったら水バージョンしか使えないみたいな。そうなんですよ。なのでねそこだけ注意が必要です、はい、じゃあそんな感じで 2way の話をしていきましょう。はい、まずはスペシャルアビリティ花の奥義ですね、うん、4ターンに1回使用可能で開幕使用可能です。自分のリミットバーストゲージを4000増加しこれマックスですね。で3ターンの間敵全体の水属性耐性を 120% ダウンさせ自分の攻撃威力を 250% アップする。さらに以下のアビリティの威力がアップしトリプルアビリティが使用可能になるということで、これが先ほど言ってた水のウェイであの攻撃力上がらないねって話してたんですけど、ちゃんと花の奥義スペシャルアビリティを使うと水の上でもちゃんと上げることができます。なるほど、全然保管されてますね、はいはい、でここでトリプルアビリティが使用可能になって、この先ほど紹介した、構えた後に使えるようになる2つのアビリティ、護壁の採火と破傷の採火がここで800威力が上がってくれます。なるほど、これが水の上です。なので、はい、開幕構えたらスペシャルアビリティを使うっていうのが一連の流れかと思います、うん、でこれが対になるもので光の奥義ですね、はい、で同じく4ターンに1回使用可能、開幕使用可能でリミットバーストゲージをマックスまで増加し3ターンの間敵全体の光属性耐性を 120% をダウンさせ自分の威力、自分の攻撃魔力を 250% アップし、さらにこのアビリティの攻撃力がアップしトリプル、アビリティが使用可能になるということで、これも違いが、光のウェイで使えるようになった、うん、2つのアビリティの攻撃が800アップするということで、はい、なので、はい、構えたらスペシャルアビリティの順番で、うん、光だったら光のスペシャルアビリティ、水だったら水のスペシャルアビリティを使うっていう流れですね。では1ターン目にその流れをやった後で使えるようになったリミットワースト、うん、マックスまでねなったと思います。2ターン目にはもう使えるようになっております、はい、このライトオブサルベーションどんなものかと言いますと、敵全体に威力2250のダメージを与え、5ターンの間以下のアビリティの威力がそれぞれ上がるということで、めちゃ上がりますね。めちゃめちゃ上がります、はい、ここでまあ重要なのは先ほど紹介した4つのアビリティ、うん、構えた後に使う2種類2種類のアビリティがなんと1800上がってくれますので、うんうん、スペシャルアビリティを使うことで800上がってリミットバーストを使うことで1800上がるので、この時点で2600。じゃあもう最初の2ターンは結構準備ターンみたいな、ね、そうですね、準備ターンのイメージで大丈夫だと思います、はい、ここで威力がさらに上がりましたという流れです。では実際に使うその主要アビリティはどんなものかと言いますと、まずは光のウェイ紹介していきましょう。1つ目、勇気の極光ですね。敵一体に威力1000のダメージを与え、3ターンの間味方全体の水光闇属性耐性 80% アップする。そして以下のアビリティの攻撃力アップするということで間髪の極光が1000アップします。でこれ1000のダメージなんですけれども、先ほど紹介したように800上がったスペシャルアビリティで800上げた後に LB で1800上げて2600っていう話をしたんですけど、さらにここに乗ってくるので、3600に LB より強い、はい、なるんですよ。強い。でさらに、はい、これを使った時に、間髪の極光上がりますよね、3ターンの間。さらにでトリプルアビリティ使えますよね。なので、この勇気の極光の後にこの間髪と入れてあげると、間髪がさらに、先ほど2600上がるという話をしたんですけれども、はい、3600、うんうん、この間髪の極光にプラスされるようになります、はい、敵一体に威力1325の光属性ダメージを与え、3ターンの間以下のアビリティの攻撃力が上がるということで、これ800また上がるので、先ほどね3600上がるよって言いましたが、うん、最後の3発目はなんと4000、おお強い、400強いですね、上がります、はい、ので、うん、6000ぐらいですかね、約、うんうんうん、6000ぐらいの5800、めちゃ強いです、ね、そうなんですよ。ちゃんとねチェーンに挟んであげるとめちゃめちゃ強いダメージになるのではないかなと思います、はい、これが同じ感じで水ウェイもあるってことですか。はい、水ウェイもあります、はい、それがこちらですね、はい、護壁の採火、うん、そして破傷の採火です。で違いといえば勇気の極光光ウェイの最初の一発目なんですけれども、はい、これは光
闇、水の耐性が 80% 上がります。で、水のウェイのこの1回目の、五壁の最下なんですけれども、うん、これが、ダメージ軽減 30% と線のバリア、はい、なのでそこだけがちょっと違いますが、まあ、威力で言うとそんなに大差はないです、うん、はい。で、今水と光の、まあ、単発の効果力の、はい、道を紹介したんですけれども、うん、彼女は冒頭でアースレーブチェーンという話をしたんですけれども、アースレーブチェーン、チェインウェイもございます。お、さっきのは単発だったんですけど、はい、チェインができるウェイもある。そうなんですよ、ね、はい、はい、いろんなものを紹介する中でクリスタルの鉱人というアビリティの威力も上がるよっていうのがたくさん出てきたと思うんですけど、はい、これも主要なアビリティになります、はい、これが、アースレーブチェーンになっておりまして、付与もこんな感じで、はい、アクアイナベート、そしてライトイナベートで水と光、することができます、うんうん、で、例えば光でいきますと光の奥義を使うことによって800上がりますね、はい、で、スペシャルアビリティを使うことによって先ほど紹介したクリスタルの鉱人、800上がりますよね、はい、で、まあ、最初に構えをしますという話したんですけれども、そもそもの構えで、クリスタルの鉱人500上がってくれるので、現段階で1300で、かつそれを使ったことにより発動できる、間髪の強行が、はい、クリスタルの鉱人さらに800上がるので、ねえ、難しい。そうなんですよ、今1300の2100ですかね。LB では上がらないですか？ LB でも上がります。なるほど、はい、で LB でもですね、紹介したように1800同じように上がってくれます。で、およそね、全部足すと4000ぐらいになるんですけれども、まあ、裏技としてなんとスペシャルアミリティを2つ打つという技もあります。はい、とダブルアミリティは鉱人と、うん、成人でこう使えるものが水ウェイと光ウェイで分かれちゃうんですけれども、うん、はい、トリプルにすることによって2つ重ねちゃったりするとさらに威力が上がってくれるので、うん、このチェインウェイやるときはクリスタルの鉱人の威力上げるポイントになるんじゃないかなと思います。なるほどね、うん、スペアビリティを後で使ってあげた方がいい、はい、挟むのもありかなと思います、はい、そしてキラーは悪魔と人が得意です、はいはい、なのでですね、悪魔と人が得意なので木兵とかにもね大ダメージ期待できるんじゃないかなと思います、うん、はい。そしてトラストアビリティはアストライアーの認めしものとなっておりまして、はい、HP、MP、攻撃、防御、魔力、精神を 30% アップし、リミットバーストのダメージが 100% アップする。さらにバトル開始時および戦闘不能から開始時にトリプル拘束が使用可能になり、両手の装備品が武器1個だと武具の攻撃を 100% アップするので、先ほど言ってたようにスペシャルアビリティポンポンと2回ずつ買ってクリスタル、そうなんですよ、はい、構えもできてみたいな立ち回りができるんじゃないかなと思います。ただこの子のちょっとした欠点なんですけれども、トラストマスターがなんとアストライアーっていう剣なんですよ、うんうん、なので、両手武具の剣なのでこれ以外が装備できないんですよ。はい、スーパートラストマスターを取らない限り武器が固定されてしまうっていうのがちょっとね欠点だったりします、うん、ただ、まあ、攻撃が150上がって魔力が130、はい、暗闇の、ね、耐性も与えてくれるのでいいんじゃないかなと思います、うん。かつスーパートラストマスターは、はい、クリスタルの戦士ということで攻撃魔力を 60% アップし、両手の装備品が武器1個だと武具の攻撃魔力が 50% アップするというもので、うん、本人実はパッシブでなんとこれで 50% 攻撃魔力が両手で上がりまして、これでさらに 50% で100上がりまして、でこれで、トラストアビリティでなんと100上がるので200もすでに上がっているんですよ。なるほどね。しかもこういうの子はあれですね、はい、両手持ちが上がるの で、はい、さらにこれでねスーパートラストマスターつけようものなら250上がってくれるので、うん、本当にステータスや、本当にステータスが上げやすいような、うんうん、ユニットになっております。ではドット絵見ていきます、はい、攻撃でで先ほど悪役だったんですけど、エレナちゃんは主人公ね、え、はい、先生発動発動、はい、おー、ちょっと発動してくれますね。 LB は CG ですね。お、ライトサーベーション、ライトサーベーション、シュバババ、かっこいいですね。かっこよかった、思ったより主人公感ちゃんと主人公だった、ね、ありましたね、すごいですね、はい、CG LB 付きということで、はい、ぜひぜひね、皆さんゲットしてみてください、はいはい、この子は、召喚フェス特別ユニットということなので、はい、今後もね、出てくれるんじゃないかということなんですけれども、うん、はい、はい、ちょっとじゃあ使ってみますか。お願いします。
それではエラーちゃん使っていくんですが、 LB がなんとアルドールをレインとフルッチするので、なんとそうなんです。なのでちょっと使っていきます。まあちょっとトリプル高速で、これはトラストアビリティで発動するようになりますね、はい、どっちウェイでいくんですか。じゃあ光ウェイでいきます、はい、でレインさんにも光の武器持たせてあります。なるほど。でじゃあちょっとどっちの奥義も使ってアビリティ上げちゃいましょう、はいはい、威力、はい、で次リミットバースト打てるようになるので、彼にもちょっと、はい、ソウルブラッド完全なんでもいいです。完全に貯めて、はい、あまり威力が上がっても困るので、確かに普通に強いですから、ね、はい、いきます、はい、今光装備、はい、だけですね。あ、リミバがね、そうだよね、採用されちゃうよね。さあ、めちゃめちゃ安心してます。いやー綺麗だ、とんでもない威力が出そうです。はい、ででーん、おー結構いきましたね。いいですね、めちゃめちゃ高い威力。片方だけでこれですかね。はい、はい、しかも別にエレナちゃんは、まあ、LB も強いですけれども、そうなんですよ、他の攻撃も十分強いと、はい、強いです、はい、勇気からの間髪も強いので、ちょっと単発で、ね、威力ちょっとご紹介できればと思いますが、はい、これがポンポンと強いよ、めちゃめちゃ強いのが最後入ります。ドーンボン、わー恐ろしいです。これがリミバ以上になるという、結構あれじゃないですか、チェーン履けなくて単発だから、そうなんですよ、なのでめちゃめちゃ強いです、うんうん、常に強いダメージが出てきますし、まあ、クリスタルの標準を使ってもいいですしね。クリスタル付与はしてないですけど今、確かに、はい、クリスタルだったらアルドレインオーレインとチェーンしてくれます、これが、はい、まあ、ちょっと威力はね下がっちゃったんですけど、はいはい、下がってもなおこれなので、お結構強いですね、はい、かなり高いダメージ期待できるんじゃないかなと思います。はい、はい、というわけで今回は11月中旬に追加された2つのユニットを紹介させていただきました。結構、まあ、エッジが立ってるというか、うん、強い感じでしたね。強いですね、はい、うん、ということで皆さんもゲットしたらぜひぜひ使ってみてあげてください。というわけで今日も最後までご視聴ありがとうございまし た。次の動画でお会いしましょう。バイバイ。はい、というわけで今日も最後までご視聴ありがとうございまし た。公式ツイッターやってます。概要欄にリンクがありますのでぜひぜひチェックしてみてください。そしてこちらの FFB 公式 YouTube チャンネルもチャンネル登録よろしくお願いします。ではまたね、バイバイ。